最初のチャレンジャーはまつりさんが不利ってこと？あ、僕にはね、確かに顎がないなんで、なんでちょっと上の方に行けるんじゃないかなと。カナタも、顎見えてないっていう。顎見えてる、確かに。おー、すごい。これは、え、安定性やば。安定してる。確かに、顎が見えなくてわからない。これめっちゃ顎が長いっていう可能性がここにあると仮定して、そこになったんだね。42センチとした。素晴らしい。素晴らしい。すげーわ。続いては上体そらし、上体起こし、腹筋だと思ってました。なんか思ってたの違うけど、頑張れでござる。行きます。行きます。じゃあせーの、スタートは、ふ、あれ、限界です。限界です。あいつ絶対残してるって。1期生代表なんでね、代表なんでね、他の1期生のメンバーに恥じぬよう、みんなの力を合わせて全力で沿っていきたいと思います。ちょっとさっき足が見つけなかったからね。頑張ってくれ。頑張れ。おお、おお、ちょっと寝起きだからかもしれない。5時間前くらいに起きたから。何時にやったのこれ。5時間前くらいって寝起きじゃないやん。ほぼです。5時間前は寝起きじゃない。1回転しちゃうくらい柔らかいと思います。ネイジ体柔らかい方だと思うんだよね。よろしくお願いします。エビゾリ、エビゾリ、何人そう。あ、でも今そこで上がってね、瞬間最高のところで最高到達点。声汚な。位置をキープしないと計測できないのだが、勢いで何とかしようとすな。本当だよ。おまけで最高到達点の48センチを記録。いや、そう考えると簡単の安定性よく分かったね。続いては、よかった、状態起こしということでね、まあ重力に負けないように頑張っていきます。セクシー、セクシーなのじゃない。アピールが、アピールが。その大胸筋はハンデとなるか。果たして。参考記録に1センチプラスの41センチに到達。曲がさ、同じく大胸筋ハンデがありそうなノエルは、では行きます。おやー、大胸筋の声、早く行ってください。どうですか、食べる余裕があるという、ね、やはりチョコより重いのか。記録は36センチ。背筋調べてるやつだよ。愚かな戦いを。もう調べてる。私が終わらせる。スイちゃん今日のこのキャラ何？なんかスタートからずっとこれだったんだよ。弱わ。あ、弱わ。弱わ。これは状